来た、横田来た、横田来た。横田の真面目な顔。ちょっと笑わせないでください。頑張れ。頑張って。おー、よし、オッケー。落ち着いて。来た。はい。切ない顔やね。バカな番組やな。関さん、オッケー。 1巻半分以上入れてんの。お前そのオーバーハンド調べてる。これは横田さんと市川さん。離れた市川。というわけで、成績はご覧の通